はい、こんにちは。いやー、今日もいいコンディションで練習ができそうです、ね。もうね、今現在11時半ぐらいかな。もう気温上がってきて、ただもう晩はバッチリです、ね。あと何問か頑張って練習したいと思います。またゴールデンウィーク今日から開始してるんでね、他のスキーやってる皆さんも春が一番上手くなるんで、ね、頑張って練習しましょう。うちのカザレーシも負けません。頑張ります。皆さん頑張りましょう。はいよねー。はい、ゴールデンウィーク合宿1日目です。はい、2本目よね。足元から外すなよ。いいよね、お願いします。 OK。 はい、カノン2本目。そうですね、お願いします。 OK。 いいよ、結構いいんじゃない、そのスキーの方が。実はちょっと踏むタイミングが遅いんだ。ギューンと後半に曲がってくるから結構いいんじゃない。ああいう2本目。いやいや、完成できるよ。外すな、外すな。無線入れなさい、無線。行きます。もうちょっとしっかりももを起こして高いポジションに作ってつけなさい。はい、2の2本目。はい、OK。 平野先生、今の時にあのゴールの斜めポールもうちょっと下げてもらって、もう一個ね、あの内膝もう少し一緒に倒してあげな。内膝がこう立っちゃってるからしっかり倒しなさい。はい、ちょっとそれ意識してやってごらん。はい、内田さん、もうちょっと足首緩めないように緊張した状態キープ。上取ってます。ちょっとスペース使いとって、もうちょいスペース取っていきます。はいよー。トーン2本目。横山です。はい、OK、どうぞ。はい、スペースしっかり取っていきましょう。ボールよそぎるように。何屋さん、何屋さん撮ってます。撮ってます。右一応行きます。お願いします。はい、翔太。これでさ、カズは自分で終わってるからさ、あのポールの斜めポール下げちゃってください。 2,3 メーター下げていいと思う。最終ゲートで急ブレーキしちゃってるんで。はい、大丈夫です。途中から止めました。やってみてこい。フランスを押し上げてやっと見えるぐらいでいいよ。はい、皆さん、カレンお願いします。リホ来てた。
とか。カズアレーシング無線入れてください。ヤマト撮ってます。そんな普通に振り出さないでしっかり角付けしてごらん、ちゃんと。はい、板変えたかな。近いよ、目線が。佐藤レイヌです、お願いします。はい、吉成さん。はい、トシ。横山です。上げてる？上げてる？足首しっかり緊張。もうちょっと足首しっかり曲げていきましょう。足首曲げて、はい、ラインはさっきより良かった。カエデ撮ってます。その子ラスト3機門ぐらいは撮った。翔太いい、動きはいいからね、焦んなくていい。もうちょっとゆっくり動いてごらん。マヤさん撮ってます。お願いします。あ、下撮ってます。はい、この4本目。やべーやべー、足首緩めないようにな。あ、左だな、ちょっと弱い。あ、撮ります。撮ってる。はい、これ何役んだよね。何役んですね。はい、お疲れ。あとカーレン、以上です。お願いします。はい、オッケー。ついてるよ。OK、もっと。はい、翔太、4本目。おお、翔太、スペースなくなっちゃうな。はい。今、足首の感じはすごい良かったんですけど、フラッグの裏側に入っているライン取りを持っているんですが、ちょっと荷重のスペースが少ないので、ボールが横に倒れるように。ディクトン、ニノ、お願いしていいですか。意外と何もガタガタなくて、はい、社長あ、ごめん、ニノお願いしていいですか。今の目線ぐらいで、もうちょっと足首が、お願いします。こっち OK 言うならちょっと待って。じゃないと取れないから。また。下げ足&構成。マヤさん今良かったですよ。全然 OK。 さあ、ついてけ。滑りやすくなったかなと思って次ビデオ撮りますね。足首絶対逃がさないように。はい、足首の緊張ずっと。はい、次から行くよ。はい、リホ2本目、セット解雇2本目。お前本当ここで当たるビデオになって、コースを滑って逃げなくなる。次一緒
します。お願いします。そうだ、前方向に向いてはい、翔太、セットバイ後に本目。はい、次に続き出るよ。もうちょっと前に動こう。前に。立ち上がる、もっと前に。よねー、セットガイド2本目。多分さ、ちょっと前にターンするから、どうやって行っちゃってて。はい、次2が出るよ。ちょっと前に。あ、ちょっと前に。はい、トシ、セットガイド2本目。ターンとターンは切り替えの部分。ここの切り替えの2個、次のターンに行くよっていう部分が、ない。カーブさんをつけて繋ぐのに後期セット外後2本目。なんかお前もっと前に動きなさい。真上に動いたり横に行ったり早くそれからボールが遠くなっちゃうんで、もっと前またボールに全部打ち出してくれる。あー、吉成さん、セット外後2本目。今吉成さん、はい、撮ってます。テーマ出るよ。はい、カズキ、セット外後2本目。カズキが続くからね、メインでスタート。お、さっきより外足乗れてるぞ。さっきより乗れてるぞ。じゃあ奥さん撮ってます。あ、メインね。ちょっとお前足離しすぎからだから体だけ内側に入りすぎな。撮ってます。はい、パパお願いします。フェース、フレーズとのことなんで、フェースは整理は大丈夫です。はい、大丈夫でしたよ。はい、サゲ&コーセー、チャゲ&アスカみたいな。あー、やられてる。コーセーが取れなくなっちゃうよ。はい、それはお前マッチで新海里帆3本目。まあでも1、2が良かったってすごい。ここで当たる。でね、今すごいちゃんとボールが残りそうなんで、すごいライン取りも良かった。今のは前に倒れた。そうか、今のも膝から膝になっちゃってると、しっかり立ち上がれ前に。はい、カード。はい、カード。4年セット外後3本目。ここでやっちゃった。ここ次2の出るよ。全部始めよう。2の私3本目。さあ、どんな感じ今滑ってて、飛行機の部分出した。こうターンターンスライドの部分なんだろうな、離れちゃう。なんでもちょっとなんだよ。いっぱい出せよ。ちょっと。はい、後期セット外後3本目。ここで体を回して外に行くの。うん、さっきよりさっきよりは。はい、吉成さん。流れはかなりです。片足首入れて。しっかりかけます。お、いいぞ、いいぞ、いいぞ。圧もしっかりかかってたので、あれちょっと続けていきましょう。 OK です。ボールもっと横切るライン。カズキ出るよ。スタートして3時のクローチング。
ほらスピードが出てきた証拠です。じゃあさ、横山さん出るよ。良かったですよ。ここちゃんと圧が溜まったままこう切り替える感じで良かったです。はい、前に足グーにするように意識してます。分かった。ずっとパーじゃなくて曲がり落ちていくグーにする。オッケー。一斉。こんなスピード逃げてるのじゃないか。そう。もうね、足元から外しちゃダメ。ね、足元に置いといて、はい、リホそこで足首しっかり出せ。はい、リホ。お願いします。よ。意外とこの長さでもいいかな。はい、カレン。コースへ。じゃねえな、こっちだ。外しすぎだって。外しすぎ。お尻高い力が低いです。イージー。押してもらっていいですか。バシバシ出して大丈夫です。ヘルメットの足お願いします。オッケー、エマ来るよ。降ります。エマ、お尻振って、お願いします。お願いします。ずらさなくていい。よっ。もうちょっと入れた状態をキープして、それで曲がりな。いけ。今あのお尻がさっき言ったずっと下がったまま、だからお尻を高い位置まで上げてから次、あと C っていうのはもう一個、あの内膝もう少し一緒に倒してる。横山さん、高さってきどうぞ。ちょっとスペースがない。ゆっくり、オッケー。腰なり行きます、お願いします。手がさ、今はい、ちょっと待って、乗ってて OK だけど、手が後ろに乗ってて、手前出して大丈夫、次。あ、これまだ、もうちょいか。いや、今誰か撮ってる。俺撮ってる、下の子、はい、横山です。はい、オッケー、どうぞ。横山さん、楓。これ楓だよな、はい、うん、すげえ速くなったじゃん。ちょっと内肩がこう下がってって、私乗ってる。ありがとうございます。次、正体行きます、お願いします。 OK。はい、カノン。ちょっと伺いすぎ。こう、ちょっと見てて、見出したい。
見られる。起こしてやっとしっかり動かして。はい。これ。かけていきます。どうしよう。ああいう、ユーの左に、コーチをつけてね。どうぞ。はい、コーチ。まあ、出ないと意味ないから、なんで出ないんだよ、したら意味ねえだろ、意味ねえ。コータ今誰撮ってる？撮ってないよ。撮ってない。コウキ、もうちょいモモを起こして、しっかり、はい、いい、モモを起こして立ち上がって次のターンね、はい、動きながらだよ。上がる位置ご指定ください。ヤマト撮ってる。ハーリングに出たらすぐ寄せてください。ありがとうございます。はい、ニノ。なんかお前板変えた？なんでこんな体が違う？外側の目線が近い。もうちょっと足首、外足首。時を緩いので、はい、足首を押し出したり、はい、キープして、ね、ずっと緊張した状態キープして切り替えも作っててみよう。ちょっと横方向の動きが多いから、はい、縦に向けてて切り替えも縦に向けてて、女子、はい、女子頑張ってあれで、はい、あれぐらい暴れた。はい、計2本目、うん？ 3 本目か。3本から下の方すごい。うまい、スペース、もうちょいスペース取るぞ。まっすぐ行きすぎだ、これは。カエデー、カエデー、カエデー、コーチの前で止まってね、ね、もっと動いておいて、もっと動いておいて、ナヤさん。はい、4本目。そのタイミングの取り方ってすごいんだけど、左外角の弱い。はい、ちょっと待って。コータお願い。この内野くんは取ってます。大丈夫よ。どうぞ、座れ。以上です、お願いします。はい、オッケー。オッケー、もっと膝を曲げて伸ばしてを繰り返していこうか。曲がるあのポールの近くでちっちゃくなって過ぎたら大きくなるよ。あれぐらい落ち着いてるといいね。前弾かれると思うけど意外と足首に入ってないやつ、みんな弾かれる。なんやさん、そうか、体が内に入っちゃってるからね。ね、足首入れて外側にもう少し通してみて。はい、OK。足首の感じは良かった。惜しいよ、惜しい。 OK、 あの、よくはなってるから、ただ、こう、こう、上からこう、いえ、一番強い圧がこう上からじわじわってかけてる。まだ出てない。はい、OK。
あ、ゴーグルどうした？ヤマト。ごめん、不自由により引いて撮ります。いいの？お願いします。今の目線ぐらいでいけな、はい、今の目線ぐらいで、で、もうちょっと足首曲げろ、はい、OK、足首曲げた状態。はい、カレン、セット外後2本目。そうでいいぞ、絶対に離れる。で、内足すぐ倒す。おぉ、カレン、お前調子乗んなよ。はい、しよう。セット外後2本目。はい、次ショート出るよ。はい、ちょ、前に動きてぇな、もうちょい。はい、カノン、セット外後2本目。はい、次ヨネ出るよ。まっすぐ系のセットをいい感じで、はい、2のセット外後2本目。お下に行きます、お願いします。うん、目線はすごい良くなったよ。はい、ヤマト、セット外後2本目。今のでもう少しモモ起こさせて、取り替えの時モモ起こして、あとはすごいよ。何？はい、遠く行き過ぎだってお前。前に動け、前にもっと。はい、K、セット外後2本目。体回しすぎちゃうから、こうしちゃう。回しすぎないで、体が下に向けてくる。はい、はい、次吉成さん出るよ。はい、吉成さん。お、あ、コート今吉成さん。はい、取ってます。オッケー、出ます。今そこ足スッと入ってきましたね。今の良かったです。あれで重さも足していくとさらにこう痛い、これターン中はスキーずれないでくるんだけどな、エマ。はい、レイネー、セット外後2本目。横山さん、奥さん、体内が入れない並ぶところ、あれなんだ、教えてくれちゃいけない。あ、レイネー、ちょっとお前足離しすぎ、からだから、はい、体だけ内側に入りすぎなんだよ、はい、じゃなくてもうちょっと体の近く置いといていいから、それですねをグッと前出すように意識ね、はい、OK、めっちゃいいじゃないですか、ね、はい、なんやさん、整備後クローチングがうまいね、すごい上手。ちょっと右側とか離しすぎない、左すごい、はい、このまま行きますよ。カレン、まあ浮いちゃだね、セット外後3本目。圧かけてるからギョーンって、で、込んじゃう、我慢して。次、リホ来るよ。板を下に向ける、下に向ける、前方向向ける。もうちょい立ち上がりたいな、この膝から膝やめたい。はい、カノン、セット外後3本目。ちょっと頭から入ってるぞ、頭から、ね、外側にしっかり乗る、足首、そこボタンで投げてる。はい、2のセット外後3本目。もう少し後ろに行きます、お願いします。今から弾かれちゃう、水を入れたら出るよ。
とセット替えを3本目はい、次行こう、見てるよ。もっと前に飛び込んでこう、前方向に、いい？プールに飛び込むぐらいの気持ちで、また。お、いいじゃん。おい。今の良くないですか、うん、流行って流れができてはい、カズキクローチングを組みなさい。横山さん、奥さん出るよ。はい、でもあれで体が内に入っちゃってるから外足組めない、ね、真上なんだな、これだと体の足込みから横山さん、スピードが、スピードが出てきて、あのタイミングがどんどん遅れてる。スピードに追いついてる。スピードが速くなるのが速いの。あ、いいね。今、うちかな。今、調子いいから、スピードが。お？おー！大丈夫？大丈夫か？はい、オッケー、ほらパパの見ててごらん、お父さんの、そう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 、手より離さない、はい、ちょっとやっぱ入ってきちゃうんだな、